ワンピースキャラクター技解説。ゴムゴムのストーム。ゴムゴムのストームはワンピースに登場するキャラクターモンキー D ルフィが使用する戦闘技。ゴムゴムの風船になった状態から体をねじり、そこから勢いよく息を地面に吐き出し風圧で回転しながら飛んだ後に連続パンチを相手に放つ。強敵相手に使用することが多い技。この技を使う姿は台風のごとくパンチが繰り出されており、その目まぐるしさによりクロコダイルも吹き飛ばされ勝負の決め手となった。敵を空中に飛ばした後に下から追撃するのが基本だが、正面にいる敵を対象に攻撃することも可能。